2018年7月8日日曜日、僕は真城ガーデンタワーの屋上にいた。少々を迎えたこの街の夜は蒸し暑く、おぼろな月の下、湿った風が吹いていた。世界なんて終わってしまえばいいと。井暮春人君、25歳男性、君のどこで会ってるかな。慶応大学を出て出版社に就職。エリートといえばエリートかもね。おっと、あまり時間はないんだった。そろそろ始めようか。人類の明るい未来を照らしましょうってね。違う、お兄ちゃん。ここで寝てると干からびちゃうよ。全然全然全然。あっ、動いた。もしもし、もしもし、しもしかめよかめさんよせ、貝のうちでお前ほどに。あっ、弓の呪い者はないと、うっして
ろいのかも。日暮らし、ハルト。やっと会えたね、ハルト。ここは…ここは…うん、それで…そうだよ。うん、え、どうだろう。ありがとう。海に沈んだビル、光の消えた信号機、この透明で澄み渡る世界の週末のような場所で、僕の週末は終わりを迎えた。
おっと。目的地はと。ここはどこだ？使えるかな。見て見て、ここは幸子。いらっしゃいませ。あら、どんな人か思ったら真面目そうな人やん。ほな、まず氏名と年齢、それと職業を言うてもらおうか。
やれやれ、それじゃ職質だよ。もう少し愛のある言葉で迎えてあげよう。ち、メガネっ子か。あの、もやしっ子の人ですよ。日暮春雄くんだっけ。が、そしてご愁傷様。ああ、焙煎だぞ。それとな、やれやれ。すみません。あのな。そうですよね。待ってくれ。答えてください。まあまあ。ち、まあ。おっと、あ、あいで、おっと、なんだ。よい子のみんな、エクステンドテレビの時間だよ。みんな、ミッションクリアおめでとう。ご褒美に食べ物用意したから、仲良く食べてね。ほらほら、ショウくん、ついに仲間が揃ったんだよ。わー、やったね、ミライ。僕たちの戦いはこれからだ。確かにそうなんだけど、言い方が打ち切りっぽいかな。ああ、なんだか緊張するな。僕、うまくアシスタントできないかも。自分の部屋かってぐらい鼻ほじってる。それじゃ、次のミッション出すよ。トイレを作ろう。はい、解散。待って、出すの超早い。トイレを。違う、声じゃなくて、はじめは未来たちの自己紹介から。またかい。もうハルト君にはまだご挨拶してないでしょ。ちゃんとやらなくちゃ。他のみんなはもう覚えてくれたよね。エクステンドテレビの MC を務める草食系マスコットの未来です。僕はアシスタントのののの寺島翔。なんで今このタイミングで緊張感持つかな。まずいよ、未来、漏れちゃいそう。僕、出すの超早いから。安心して、履いてますよ。
履いてる方が問題だけど。ここ気を取り直して説明するね。人類最後の生き残りであるみんなを清く正しくガイドしてあげることなんだよ。この廃墟だらけになっちゃった地球でちゃんとサバイバルできるようにね。人類最後の生き残り、あのね、人類はほぼ滅亡しちゃったんだ。この瓦礫島にいるみんなを残してね。嘘だ。そんなの冗談でしょ。冗談だって言ってよ。翔くんには何回か説明してるよね。そこまで驚かれると逆にびっくりだよ。あれ？でもどうやって僕たちがガイドするの？僕たちって所詮テレビの住人じゃないか。みんなとは生きる世界が違うんだよ。あ、その辺は理解してる設定なんだ。ね、未来たちが出すミッションをみんながクリアすることでガイドするんだよ。いくら僕たちのガイドがあったって普通の人にサバイバルなんて無理に決まってら。何を悔しがってんの？みんなには特別な力があるから大丈夫だよ。それが神様からの贈り物、みんなのおへそにあるペケジキーなのです。ペケジキー？なんだよそれ。ペケジキーについてはまた後で説明するね。まずはサバイバルできる拠点を作らなくちゃ。では翔くん、改めてミッションを発表してください。アシスタントの僕にお任せ。次のお題はこちら。賄賂を渡そう。誰に？さっきは普通に言ってたでしょ。みんなにはこれから簡単なトイレを作ってもらいます。トイレがないと大変なことになるんだよ。さっきの翔くんみたいにね。褒めたってもう一滴も出ないや。ごめん、悪い例として紹介したんだ。未来にトイレのこと言われたくないね。だっていつも外でうんこしてるだろ。未来だってトイレでするよ。ウォッシュレットだって使うもん。ふーん、道理で綺麗なケツしてら。キャー、見ちゃダメ。もういい、終わり。締めの挨拶、合言葉は人類の明るい未来を照らしましょう。バイバーイ。どうだろうか。いや、分かった。そうだよ。あんな、え？そうね。いつから？
メだよ。は？服従のポーズじゃないよ。まあ俺らも見せられるまで疑ってた。なんかついでに僕の腹直筋をご覧あれ。少し痩せたかしら。ご覧の通りや。うちら全員に取り付けられてるんよ。それとな、おそらく、あかん。それなら、それがな。